猫の好きな場所ってどこ？高いとこ、狭いとこ、涼しいとこ、あなたのそば。猫の好きな場所ってどこ？高いとこ、狭いとこ、涼しいとこ、あなたのそば。うちの猫はご飯が好き、カリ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 チュール。うちの猫は昼寝が好き、ぬくぬくぬく